じゃ、こんにちは。さあ、豊さん、はい、巨人が続々ともう組閣、はい、またなんか巨人のことばっかり話すとさ、はい、巨人おじさんだの、巨人おじさんですよ、巨人がどうのこうのとか、まあ、言われるけど、はい、しょうがないな、ニュースが出てくるんだから。そうなんですよ、ほっといてくれよって。まだ言われてないけどねまだ言われてないです、まだ言われてない。ただやっぱりね、巨人って賑わせてしまうんでしょうね。まあそれはそうだね、はい、で巨人の、コーチ陣が続々と内定しています、はい、中でもやっぱ目玉だったのが、はい、デーブ大久保さんが、はい、攻撃部門で打撃コーチとして呼ばれたというところ、はい、うん、ここ一つの目玉でもありますし、はい、あとは、元木ヘッドコーチだったのが、はい、内野守備のコーチに回り、はい、阿部さんがヘッドになりました、はい、こういったあたりも、まあ、クビになった方もいらっしゃるんですけれども、こういったあたりから豊さん、今回まずはどういうふうに見てます、この組閣。驚きありました？いや、驚きはないけど、はい、コーチをね、あれだけ変えるっていうのは驚きはあったけども、はい、まあ、だけど元木は内野手出身だし、はい、まあ、バッティングも教えられる能力はあると思うけど、やっぱ今年守備が悪かったじゃない、はい、だからそういう意味では、まあ、昨年まで阿部慎之助がやっぱね、キャッチャー出身の人って、はい、いろいろ野球を全体的には見れたりだとか、うん、配球だとか、そういう一番肝心なところは分かるけども、例えば内野手の取り方だとかさ、はい、そういうのっていうのはそんなにうまくないよね。まあ、そうですね、教えるのは、はい、これなぜかというと、野村さんがやっぱりこう解説者がね、キャンプに来た時にちょっとあいつを教えてくれないかとか頼んでたぐらいなんだよ、はい、だからキャッチャーって本当に頭脳という意味では非常に長けてるけども、やっぱその内野をこう育てたり、こう組み立てをしたりだとか、そういうのはちょっと苦手なのかなって思うよね、はい、だからまあ、元木がなるっていうのは自然な流れだろうね。あ、そうだったんですね、うん、阿部さんがその代わりヘッドコーチになったので、はいはい、いわゆるポスト次期監督の位置といいますか。いや、それは分からんな。あ、分からない、分からない、分からないけど、はい、でもまあ可能性はあるよね。そうです、十分ね、うん、はい、このヘッドになったっていうことは、その監督が阿部さんに期待することっていうのはどこなんですか。やっぱり自分が考えてることよりも素敵なことを言ってくれるかどうかだよね、横でアイデアとして、はい、やっぱ監督ってもう本当は何通りも考えてるんだよ。でこうやって出場選手ができる、はい、こうボードがあって、こうとか電光掲示板見ながらこうやってどうやってこう考えてるわけよ。で原監督が考えてる以上のこととか、原監督と同じ意見を言えるかどうか、提案できるかどうか、まあ、そういうところに期待はするよね。あ、そしたら譲ってもいいと思うんだよ、あ、原監督、はいはい、あ、まあ、勉強もしてもらいたいし、まあ、もちろんそうだね、言ってほしいっていう、はいはい、こところですよね、うん、そしてデーブ大久保さんです、はい、あの YouTuber としても活躍されてましたけれどももちろん、ね、楽天の監督もされてましたし、ね、西武でもコーチされてました、はいはい、吉川さん、これどう見てますか。どう見てるっていうか、やっぱ育てるのうまいよデーブは。あ、そうなんですね。やっぱ熱いしね、うん、これだと思った選手は首根っこを捕まえてでもやらすから、いや本当に、はい、それとやっぱホームランの打ち方、うん、打たせ方、それとケースバイケースでの形、はい、打ち方、考え方、うん、それも全部注入していくと思う。デーブってああ見えて細かいからね。あ、そうなんですね、うん、だから俺は中田、岡本、はい、左はね、若干ね、デーブの持論の中にやっぱ右と左は違うっていう、うん、だからデーブは右だったから俺は右を任せてくれっていうタイプなんだ。はい、左はね、若干わからないところがあるっていう。だから左の例えば重信だとか、うん、はい、まあ、左に立った若林だとか、うん、吉川だとか、うん、そういうのを教えるっていうのは少し苦手かもわからない、うん、分類するとね、はい、で右の岡本、うん、中田、ウォーカー、ウォーカーも、はい、とか、そういった選手を育てるのは俺はうまいと思う。いわゆるまあホームランバッター、おそらく岡本がデーブの理論とかそういうのにこう1年間ハマったとしたら、うん、まあ、間違いなく50本近くは打つと思う、中田もそうよ、そうよ。あ、そうなんですね、うん、その共通してそうなっていくものなんですか。人それぞれだと思うんですけど、ね、岡本も一生懸命振るでしょ、はい、バット、うん、中田も引きつけて、もうこんな振って大丈夫っていうぐらい振れるじゃないバット、はい、おかわり見てみ、ポンと打つでしょ、はい、あれを教えたのがデーブだから。そうなんですね。だから飛ぶボール飛ばないボールっていう時代があったよね、はい、で飛ばないボールの時でもあいつだけ平気で40発打ったから、
おかわり君が、はい、だそのぐらいの技術は多分デーブにはまっていったら、うん、俺も打てるようになると思う、うん、じゃあいわゆるそのホームランバッターをデーブさんはやっぱり育ててほしいのを期待されて入ってきてるってことですね。いやもうもちろんそうだよな、岡本再生だよね、で中田この2人がを中心に、あと、まあ、大川ね、はい、うんうん、まあ、外国人はどうなのか分かんないけど、やっぱそういう育て方っていうのはすごくうまいと思う。そこに例えば坂本選手の名前が入ってこないのはもうタイプが違う。坂本も教えられる、はい、おそうなんです、ね、だから坂本が今年ホームランが少なかったけども、はい、来年から増えると思う、うん、それとデーブがエンジン組んだ時は、うん、次の回っていうのを気をつけなきゃいけない。なぜ？必ずセーブの時は点取ってたから。え、何を言ってた？いやだからあいつは細かいんだって。見てるんですね。もうね、傾向をずっと書きながら見てるんだって。一つの答えが出るんだってこの中で、はい、でエンジン組んでいいか、この時はこういうケースでこの球絶対投げてくれ、これを狙ってくれとか、うん、そういうことをやるし、うん、だからあいつ、いやもういいですよって言いながら細かいから、うんうん、じゃあコーチ向きなんですか、やっぱ監督というよりかは。まあコーチ向きかもわからないね。やっぱりそのおかわり君を育てたのがデーブ大久保さんが期待しているっていう方もいれば、例えば選手がやっぱりこう壊されてしまったりする可能性もあるのかな。いやそれはね、あのね、みんなに会うコーチャーがいないからまあまあまあ、だから言ったじゃん、ね、最初に、うん、左のちっちゃいやつは育てられないよって。うん、はい、ね、それは自分がやったことがないし経験がないからできないよ。はい、だけどジャイアンツで一番欲しいのは、ジャイアンツの野球っていうのはホームランだし、その中で打てるバッターって誰かって言ったら岡本であり中田であり、うん、ウォーカーじゃない、右で言えばよ、うん、そうなってくると、まあ、そこをしっかり3人30発以上打てるっていうふうにすればさ、はい、これで100本いくわけだから大体。そうですね、ね、うん、そしたらそれだけでも仕事になってるっていうことです、うん。あとはやっぱ考え方だよ、打席に立っての。だからこれはしっかりこうミーティングとか、はい、そういうのでデーブは教えていくと思う、うんうん、多分その言ってるファンの方、おそらくその西武時代の、まあ、昔のああいったことがどっかでやっぱ残ってて、どうしても言っちゃうのかなっていう。何を言う？例えば菊池先生とか。もうね、いいか、あの頃ってデーブも若いよ、はい、ね、うん、である程度年数を経って大人になってるから、はい、ね、うん、だからもうそんな心配全く必要ないって。大丈夫だ、人間は成長するから、はい、ね、うん、で失敗に学ぶから、うん、だから大丈夫、そんなこと心配しなくても。心配しなくても、全然心配しなくてもいいから。逆にそのホームランがね、でもゲームにはまっていったら、うん、どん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 成長すると思う。だから合う選手はやっぱピタッと合うって、まあ合うね、なんでしょうね。だから合う合わないじゃなくて、うん、まずはやっぱこう、うん、ジャイアンツの選手たちも聞くことだよね。うん、おっしゃ、面白いよ。おかわり君なんか最初ね、こんなとこで打ってたんだから。あ、へえ。T.M. 練習も、はい、お前ホームラン打ちたいんだろって、うん、もう単純明快、ここで打てって。前で、うん、もうとにかくここで空振りしてもいいからここで打てって。40発打ちたいんだろ、50発打ちたいんだろって、うん、はい、打ってみる。で、ああいう軽い、だからポイントでパーンと飛ぶようになった、はい、でそれを掴んでからはすごいバッターになってきたでしょ。はい、そうですよね、うん、だからね、簡単に言えばそういうことなんだけども、うん、だけどやっぱこういいコーチになると思うよ俺は。期待してるけどね。楽しみですね。来シーズンの巨人のやっぱりホームランの数っていうのも、そこもちょっと期待したいですよね。そうだね、うん、あとはあの走塁コーチに鈴木さんが戻ってきました、はいはいはい、この意図はやっぱこう走らせたいんじゃない。いや今年とかじゃあ走塁コーチ、うん、じゃあ誰なのかなって、スペシャリストじゃなかったよね、はい、やっぱ原監督っていうのはスペシャリストを好むんだよね、うん、で育ててほしいんだよね、うん、で原監督の野球っていうのはホームランで大味な野球をやりながら、中盤にここ1点っていう時のやっぱ走塁であったり盗塁であったり、そういう選手をやっぱ育ててほしいっていうことなんだろうね。まあ、それにはやっぱスペシャリストはスペシャリストを育てるというね、はい、まあ、そういう持論があるんじゃないのかな。あ、なるほど、うん、ね、シーズン途中で辞めてしまったので。本当な、そうですよね。まあいいんじゃない、失敗に学ぶことはたくさんあるから何を言わしたいんだお前。いやなんかいいじゃないそんなのは。なんかそっか、まあでも勝てばね、
強くなるために呼ばれてるということですもんね、コーチ陣はね、うん、だから、まあ、そんなこと気にしててもしょうがないしさ、うんね、叩けば埃が出るやつはたくさんいるよ出ないやつの方がいないよね逆にでいないと思うよ、うん、だからもうそんなことはみそぎは済んだというね、うんまあ、そういうことでいいんじゃないの、うん、とにかく勝たないといけないっていう使命があるので、だから能力を認めてるんだよね、うん、そういうことがあっても呼ぶということはね、はい、だからそれに期待しようよ。そうですね、うん、で選手がチームがどう変わっていくかっていうのもそうだね、はい、まあ今年ね見てるとねやっぱり一つ前の塁を狙うとか、はい、そういうのはあんまり他の球団から比べると意識が薄かったかな、うん、それとまあ走れない選手が多かったから、はい、ちょっと重いというか、だからダイヤモンドをこう駆け抜けるスピードっていうのは他球団よりは多少ちょっと劣ってたかなという、まあ、そういうところも改善したいんじゃない。うんうん、やっぱね阪神なんか見てると早いし、でヤクルトだよな、ヤクルトもやっぱ早いしね、はい、で村上だって盗塁するわけだからさ、うん、だから岡本が盗塁できるかって言ったら、うん、これ厳しいかもわからないけども意識づけはできるわけだから、うんまあ、そういう意識をどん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 注入していくというかさ、はい、もう中田なんか牽制なんか一回ももらってないかもわからないね、そうですね、シーズン通して、はい、そしたら逆に言えばチャンスはあるんだよ、うん、でウォーカーとか足速いしさ、はい、だからそういうところでこうどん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 さ選手を高めていく、うん、だからそういうのは俺は大切だと思うんだよね。そうですね、うん、ちょっと新しい巨人にやっぱり期待したいですね。やっぱそうか、そうだよな、うん、巨人が弱いとつまんないしな、うん、やっぱりなんか昔からのやっぱりありますよね、そういうのってね。まあ昔の人間だからねそうですね、はい、はい